常にいろんなことも対峙してて物事が、形として現れるから、行き違いしてると方向性はこう似ててもこっちとこっちでこう対比話してるんだけどっていうことです、そこの部分がやっぱり一つの今まで目的が大雑把だけど同じ方向に向いてる世界すごくエネルギーの洋服につながる。はい。意識と意識が同じ方向性でね、それは出会いとか、今回もそんな感覚で、やっぱりどうしてもうちの場合は18代とだっていうのがあって、まあ、次の代に残したいっていうすごい思いが思いがある中で、さらに人と人とつながって自然とつながって地域先祖を大事にして心が納得する生き方っていうのはどこにあるのか。人間ができる世界で交配させたり、今でもこう黒人間とかそういうのも人間っていう一つの小さなだけどそこは狭い世界しか知らないとその世界に都合のいいことしかやらない。そういうものが今度こういう世界があるこういう世界があるこう泣いてる世界がある喜んでる世界があるっていうのを体験していくとそれをこう繰り返してるのがずっとか気の流れ。ただ気学っていうのは広がりっていうと僕は解釈するんだよね、捉え方によって。で物質化している状態は広がりすぎた時には自然に戻っていくし、自然っていう捉え方はまたちょっと次元を超えると言葉で表現できない。で僕は今言葉を使ってここが今言わされてるとこだから喋ってるんだけど、頭で我で喋るとかっこつけちゃってこういう言葉には湧いてこない自分が。だから我が溜まった時に完全に固まった時にはもう本当に素直にスッてこれ戻ってで今度広がった時にはオープンした時にはもう自然にその。面白いな。